AKB48 嘅成員藤岡麗奈同 SNH48 嘅成員鈴木瑪利亞日前就到咗香港，為一個才藝表演擔任評判，順便同啲 fans 見下面。見面大聲啲，向呢邊揮手㗎啦！大家好，我係鈴木瑪利亞。今日は久しぶりに香港に遊びに来ることができてすごく嬉しいです。今日は皆さんのパフォーマンスを楽しみにしています。全力でパフォーマンスしてください。お願いします。藤岡麗奈就話好多參賽者嘅質素都好好啊，參賽者得獎一刻都忍唔住喊咗出嚟啊！藤岡麗奈同鈴木瑪利亞都好大方，唔怕生保咁同啲 fans 握下手，傾下偈啊，卡哇伊咧〜